見ても多いなこれ具が。十分でしょ。あっちよいしょ。おっ届きます。すんげえ油、すんげえ油乗ってる。じゃあ改めまして、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。乾杯。ツイッターで活動してるツイッターもだから全部見てないから作家さんなんですけど、はい、こういうフライパンを作ってるんですよ。すごいっすね。手打ちの叩きですよね。叩きですね。全部叩きです。マジっすか。多分16時間ぐらいかけて作ってるんですけど、いやー素晴らしい。でそれを1万いくらで売ってるんで時給1000円ないんですよ、でもやってるっていうその奇跡的なシチュエーションとか。いやすごいこれ鉄でしょ。鉄です。銅じゃないもんね。なので僕はちょっとそのあまりにもそのなんだろう採算
性とかを度外視したそのスタイルの方がいいですね、やっぱり。にちょっと共感して応援してるんですけど、あでいいですいいですよ。乾いてるの持ってこいって言われてる。その辺右の端っこね使われてんの？右の端っこ。あ、これか。はい。いい？少しお願いします。これいいですか？結構大きいけど。もう酔っ払ってるから大きさがまちまちになっちゃう。どういうあれなのかな？全然当分じゃないですね。すごいことになってる。何等分なの？好きなサイズのやつ取ってくださいってこと。もうダメだよね。酒入ったってある。これ YouTube でありですか？大丈夫ですかこれ？あれです。これ流せないですよね。こいや、今の YouTube 的にありですか、これ流せないですかよねっていうとこまで込みでありです。れじゃあちょっとぜひ近いっていうの。常に真っ黒じゃないですか。全然する。いや、まあ、別に撮りましょうよ。
ああちょっと薄かっあ、でもいいじゃないですか。雰囲気ありますよ。あここが高いね。ああ、そっかそっか。浮いちゃってるのがね。いやでもやっぱファットウッド溶けますね。うん。全然違うね。た。うんあ綺麗に入りますね、うんこれフラットだったら入りましたね。うん。ほら後から色が浮かび上がってきますよ。黒いのがね。文字とか。焼けるんだね。うん。カンナかけるともっと綺麗になるからね。なるほど。うん、さっきよりは出てますね。炎が出ましたね。出ました。おー、いいじゃないですか。